綺麗だよね。輝いてるよね。この川のように君の心もピュアだったじゃねえかよ。なんだよ欲ばかり、嫉妬、悪口、自分のことばっか考えてんじゃねえか。そんなの全て洗い流して変われるよ。そうすればこの川のようにみんなは君の思いを飲み込んでくれるさ。自然が一番。もっと熱くなれよ。熱い血燃やしてけよ。人間熱くなった時が本当の自分に出会えるんだ。だからこそもっと熱くなれよ。気にすんなよ、くよくよすんなよ。大丈夫、どうにかなるって。 Don't worry, be happy。頑張れ、もっとやれるって、やれる気持ちの問題だ。頑張れ、頑張れ、そこだ、そこだ、諦めるんだ、絶対に頑張れ、積極的に、モチベに頑張れ、頑張れ、北京だって頑張ってるんだから。なんとなく生きてんじゃないですか。迷ってんじゃないですか。生き生きさい。簡単ですよ。過去のことを思っちゃダメだよ。なんであんなことしたんだろうって怒りに変わってくるから。未来のことも思っちゃダメ。大丈夫かな。不安になってくるでしょ。ならば一生懸命一つのところに命をかける。そうだ、今ここを生きていけばみんな生き生きするぞ。泥まみれに生きるってかっこ悪いと思ってんじゃないですか。見てください、生き生きしてるよ。自分らしさを感じられるよ。トロント万歳。ありがとう。サンセット、太陽が沈んでいきます。君も今沈んでるって言ったよね。ふざけんじゃねえよ。この太陽と君の気持ちは違うぞ。太陽はね、今から一度沈んで新たな思いでやってくるから沈んでくんじゃねえか。沈んだままだろ君は。起き上がらなきゃ。大丈夫、なぜなら君は太陽だから。悔しいだろ。わかるよ、思うようにいかないことたくさんあるよな。石川に来て目の前に美味しいカニがあったとしても食べれない、我慢しなきゃいけない時だってあるんだよ。人生思うようにいかないことばかりだ。でもそこで頑張れば絶対必ずチャンスが来る。頑張れよ。